ロイドご飯の時間がやってきました。イエイ、はい、松山に来ております、はい、四国の松山。いややっぱね、来た途端ちょっと暑い感じがしましたけど、ね、いや今日本当暑いね。もう高知の暑さとはまたね違うんですけども、ちょっとねジメッとした暑さがあるんですけれど、うん、はい、何か締めたいなと。やっぱりね、うん、阿部君のね最後、俺はもうラーメンやと、うん、大盛りやと、うん、ということですね。あやちゃんも付き合いできております、はい、松山の地元の方に教えてもらったお店、はい、どんちんこ、ね、ね、中華そばのお店です、ね、ここはねおすすめだということで、うん、我々楽しみにしてきました。特に阿部君がね楽しみにね、楽しみにしてますよね。私は楽しみにしてたね、うん、よし行きましょう、行きましょう。野球選手、野球選手ね、結局中華そばの大盛り2玉っていうのを阿部君がね、はい、で自分が中華そばで、あやちゃんがそうチャーシューということですね。なんか店内ずっとサインが、うん、なんと朝4時までやってる。あ、結構これからまた人が来る可能性あるね。完全締めだね、締めのためのお店だね。本当だね、来たら大盛りだ、輝いてます。はい、味噌チャーシュー、うん、うん、あ、すごい細め。これは普通です、うん、一玉、うん、いただきます。はい、味噌味、マジでやっぱり、あ、これちょっとね、うん、食べたことない味噌味かも。へー、ピリ辛でね、でも奥深いね。ただの味噌じゃないね、なんか混ざってる感じがするけど、ちょっとまだ分かりませんけど、美味しい。あー、これね締めの後だったら最高だと思う。最高そうな顔してるよね。最高だと思う、これ、うん、麺もいきますけど、うん、麺はこれ相当に細麺ですね。細麺ですね、うん、うん、ちょっと博多のあのラーメンに近い感じ。あー、わかる、歯ごたえがあるね、腰っていうか歯ごたえがあるね。あの、美味しいです。このスープにすっごくよく合ってます。早速スープから。きれい、これこれはうまい。なんか決してパンチが強い味じゃないんだけど、なんかもう長くやってるって感じの味なんだ。うまいね、これ楽しみだよ。期待度がでかいですね。うん、おいしい。スープとかも甘いんだね。タレじゃないやん、スープが。こぼれてないよ、こぼれてないよ。なんじゃ今の。俺の心がこぼれてんだよ、このまさで。こぼしました。丁寧に作ってる感じが機械がね、うん、麺を振ってみます。締めのスタメンね、完全なものを食べた後にスッと入る味というか、うん、結構がついてる。美味しいわ、ね、美味しい、ね、分かるわ。タッシュ行ってみます。すごい、
油がほぼ口に入れた瞬間と。なんせね、トンチンコって名前に豚が入ってるからですからね。まで、まっちゃんが甘いって言ってた脂身も。よっぽど。うん。うわ、これすごい。脂がほぼ口に入れた瞬間溶ける。シンプルな味付けだけどね、固まぶなった重みがもう飽きもせず終盤戦。こんなに分厚いチャーシューが、これ6枚ぐらい入ってたんですよ。そうこんなに入ってたの。いやすごい。でもね、こんな分厚いけどもうスルッと入るね、スルッと食べられる。それぐらいの甘みが本当に美味しい。すごいですね。びっくり。締めに最高っていうのは本当その通り。このラーメン食べるために飲んでもいいぐらいじゃないですかね。ね本当に美味しい。もやしと、きくらげ。きくらげ。すごい普通の具材なんだけど、大きさとか、いろんな食感とかね、厳選してるとね、すごいまとまってる一個のラーメンが。わかるわ。ほんと美味しい。最近ない味ですよね。うん、これ結構僕の中でガンとランク高い。わかる。ラーメンの熱い方のチャーシュー。油が一緒に溶ける、溶けた後に残った厚切りの肉、にかぶさるんだよね、油が。もうかぶさってません。生ビール飲むかのような顔してるな。確かに生よりうまいかもよ。マジな話で、なんかえらい気に入ってるな。これはね、相当気に入った。うまっ、いきます。いきます。完食完食完食。いや美味しかったですね。美味しかった。なんか阿部くんがえらい気に入ってたから放心状態でございます。最高、すごい幸せオーラ出てる今。なんかね、顔からにじみ出てる。出てるでしょ。美味しかった。びっくりした。今まで食べた中でもかなり上位に食い込んできたっていうね。でしかも美味しさが、攻撃力ゼロの美味しさ。なんか、あ、分かる。なんかね、アタックして、はいはいはい、いい意味でね、じわっとくる感じよね。分かるわ。味噌もね、すごくコクがあってね、ただこう味噌っていうだけじゃないよね、いろんなこう味が混ざってる感じでしたね。分かるわ。美味しいとこを紹介していただいて本当にね、本当良かったですね。本当良かった。ぜひまた松山来た際には締めはあそこで行きましょうよ。行きたいです。行きましょうよ、ね、ということで、はい、ここまでご視聴いただきましてありがとうございました。ありがとうございました。それではまた旅は続きます。はい、ではまた行ってきます。明日は九州です。はい。